うわ、一覧すごいじゃん。上まで一覧よ。ようこそ福岡へ。やばいってこれ。これ全部個室なんだよ。これ全部個室だったらやばいね。やばいよ。いや一覧本社総本部。あ、そうなんすか。本社だ、本社。本社かこれ。すげえ。どうも、島です。足を怪我して松葉杖をついている先輩が右足を引きずってたのに途中で左足に変わってました。なんか今日ゴンに、ね、呼び出されたんですけど、はい、さっきまで僕とケンケンしかいなかったんですけど、ゴンも福岡到着しました。ありがとうございます。これは中洲です。中洲、福岡初めて。もうほぼ初めてですね。あ、そうなんや、はい、いやーこれが福岡ですね。で、何この前ケンケンさん対決したじゃないですか。はいはい。あん時やっぱ俺悔しいっすよね。なんで？あれズルじゃないですか。いや違うでしょ。もう僕ググってこれで、すぐシモンさんに伝えればいいんで、はい、出たいと思います。え、食ったあんもん。なわけねえか。ググれば一発じゃないですか。え、ゴンはまだ食べてるじゃないですか。納得いかないんで、正々堂々対決したいなっていう。そしたらね、はい、あ、そうだ、福岡の一覧で替え玉対決やる。替え玉の器があるから、はい、何個重ねることができたか対決。ああ、いいですね、いいですね。ちょっと罰ゲーム考えます。わかりました。わかりました。ここら辺でさ、はい、昔バンドの練習してたの、はいはい、ライブハウスがスタジオとして貸し出ししてくれてたの。あ、そう。そこでなんか夜な夜な練習してました。つかさ、俺ら昼間麺類だったよ。僕豚骨ラーメン食ってます。月並みですけど、まあ福岡到着した瞬間、さっき俺らランチで、はい、ピカイチ行ってきたんですよ。あ、そうなんすね。まあでもケンケンぐらいの胃袋の巨大さだったらハンディがあればちょうどいい。いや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 。それではルールを説明するで、こちらの絵はちなみに桃引き綱引きではありません。はい、今回の対決は替え玉の、量を競ったもの。もう単純に替え玉をたくさんした方が勝ち、器の数で勝敗を決めます。そして罰ゲームは、お腹が満腹な状態でこの川沿いの道をキャナルシティまで向かって、負けた方は走ってもらう、勝った方はそれをちゃんと持ってください。それでは選手の紹介をするで、エントリーナンバー1番ランラン。いや、ケンケンです。ラーメン好きっていうところがあるんで、まあ、今回も負けません。エントリーナンバー2番ラン。俺もランっすか。もう朝から何も食べてないので頑張ります。制限時間言ってなかったけど30分にしようか。あ、そうですね。30分も結構長いんじゃないですか。20分15分。20分しましょうか。20分しますか。ミーティングの末20分になりました。はい、それでは今から買います。ラーメン、ラーメン、ラーメン、ラーメン。これはタンパク質取らないといけないから、はいはい、ゆで卵、ゆで卵、替え玉何個ずつ頼む。とりあえず1ずつとかいいじゃないですか。1ずつ、はい、2ずつぐらい頼んどったの。2ずつぐらい頼んきましょうか。1だったら悲しいな。観光客。それでは制限時間20分。はい、よーい、ゴン。いただきます。いただきます。早速ね。ん？もう一玉食ってる。早っ。階段もう頼んでるんですか。頼んでる。もう早っ。注文が来たと同時に頼んでる。うわ、それすごいな。やられた。戦略家だやつだ。はい、ということで2玉目にチャレンジします。3玉目を頼んできますね。はい、3玉目いきます。どんどんいかないとお腹いっぱいになっちゃうからね。ごちそうさまでした。
きつくなってきたよ。差し入れだよ。あ、ありがとうございます。これ4玉目です。あ、替え玉を、はい、210円お願いいたします。あ、2つお願いしといていいですか。420円お願いします。一気に2玉きました。結構もうこのぐらいできついね。多分これでちょっとラスト近い。スープもぬるくなってきたんで麺がうまくほぐれないですね。どうですか、ゴン選手。きついっす。今、替え玉が4。はい、替え玉4っす。どうですか、ケンケン。いや、もうそろそろ限界ですね。今、替え玉4。4です。あ、同点やん。ハンデ与えてるじゃないですか、僕。夕方来てるんで。ね。きち。激闘の様子です。あら、完全に止まってますね、2人とも。このままだったら互角になってしまいます。あと2分。トイレ行きますか。ゴン、トイレに行きました。ラスト1分。僕入らないですね。一応5玉分は食べました。ゴン選手はなんか残念なのコースで。ラスト10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0。よし、いや、もうアウトです。結果発表、はいはい、制限時間が完了した時にゴン選手がいなかったため勝者ケンケン。あ、でもどっちみちケンケンの勝ちか。4玉4玉だけど残量がケンケンの方がないってことで。いや、さすが大食いチャンピオン。いや、きつかった。やばい、ヒーローインタビューの時間が、ヒーローインタビューの時間が早く、早くヒーローインタビューの時間。苦しい、苦しい。ほんと、急いで。ヒーローがおった。それではヒーローインタビューの時間に移ろうと思います。勝利の秘訣は何だったのでしょうか。やっぱ年間で結構ラーメン食べてるんで、ラーメン付きは功を奏したんで。前回は卑怯者呼ばわりされたんですが、今回はどうでしょうか。今回はハンデも与えたのに、まあ、僕の勝ちなんで、も圧倒的な実力の差を見せつけていけたかなって感じです。次回、はい、何の対決になるか分かりませんが、また勝てそうでしょうか。必ず勝ちます。すごい椅子なんで降りてもらっていいですか。それではお前ら罰ゲームの時間だ。お前ら勝った方がカメラを持って、負けた方を追っかける。お腹がパンパンな状態で全力疾走、よーいスタート。なんか思ったより早く走れてたじゃん、食べた後だったら。いえ、まあ初めて得意な。いや、何、まあまあって、な、何、まあなんかしただろ。いや、まあ吐いたけど。吐いたの。ズルじゃんそれ。いや、しょうがないでしょそれは。ズルでしょ、ズルでしょ、生理現象でしょ。だってだって、あの後まだ時間あったら吐いてたら吐いたじゃん。いや、無理無理無理。いや、ずるいよ。出たよ、人には言っといて。いや出た出た。それしょうがないじゃん。出たよ、そういうことする人だ、やっぱり。うるせえうるせえうるせえ。その肩で風を切って中洲大通りを歩く後ろ姿は、まるでタトゥーで2連勝と書いてあるかのようだった。初めてスカジャンを買って歩く中学生のようでもあるその後ろ姿は、彼が地元が横須賀であることを物語っているようにも見える。彼が左に曲がったのは、次のラーメン屋を探しているのか、キャバクラを探しているのかは誰もわからない。